皆さんこんにちは。作曲の中西悟です。私の作ります曲は短い2分ほどの歌から長い2時間ほどかかるオペラまで、さまざまな分野にわたっています。歌曲、合唱曲、リコーダー曲、ピアノ曲、器楽曲、管弦楽曲、オペラ、その他レクエム、カンタータ、音楽狂言、オペレッタなど様々です。さて、ステイホームを強いられている皆さん、時には自分で好きな歌を口ずさんでみてはどうですか。音楽は心に直接訴えかける力を持っています。ピタッと心に来た時には心が揺さぶられますね。ということで、今回私が皆さんにお届けするのは次の3曲です。1曲目はセミの亡骸を見つけて幸せだったねと関西弁で歌う雪の朝。2曲目は漂白への憧れを歌う汽車に乗って。3曲目は北国の自然の目を見張るような移り変わりを歌う冬の夢。この3曲です。ではどうぞ。
皆さん、お楽しみいただけましたでしょうか。一日も早く、また皆さんと会場でお会いできる日を楽しみにしています。つながろう、アート。